16号整形外科山田しおり枕研究所の山田しおりです。いつもどんな悩みがあるんですか？はい、なんか最近、朝起きたら、ちょっと右の肩甲骨あたりが、しびれが出ます、ね。ああ、しびれ。痛みっていうよりもしびれっていうことですね。そうですね、痛みよりはしびれですね。はい。それと、あとはちょっと首右側が痛かったりとか、同じ右側が痛いってことですね。はい。いつ頃から症状出ていますか？そうですね、3ヶ月前ぐらいとかですかね。今までにも同じ症状ってあったことありますか？でも1年前ぐらいにもあって、それはなんとなく続いてる感じで、少しやった。悪くなってる。軽い痛みはあった、軽い症状はあったってことですね。なんかこう自分でその悪くなった原因みたいの分かりますか？いやー、ちょっと見当がつ分からない。ですね。はい、原因なくってことですね。今仕事って結構忙しいんですかね？はい、デスクワークが多いですね。デスクワークですね。何時間ぐらいパソコンに向かってますか？大体、そうですね、5、6時間ぐらいはかかってるかなんか最近パソコンの画面の高さが変わったとか、椅子の高さが変わったとか、生活上、姿勢上の変化みたいなのはないですか？な。ないです。ないですね。次の症状があるかどうか教えてください。頭痛は？頭痛はないです。めまい？めまいはたまにあります。吐き気？吐き気はないです。はい。同じ右の手がしびれたりとか、物が持てない感じとかはないですか？腕や手は大丈夫です。大丈夫ですね。今までに交通事故とか首を怪我したとかはないですか？ないです。はい、じゃあ首の診察しますね。はい。じゃあゆっくりですね、上向きますよ。上向きです。首痛いですか？ちょっと痛いな。はい。どこかに響きますか？ちょっと右のその肩甲骨。こういう風な姿勢するだけでこの辺に響いてしまう。ちょっと響きます。それをちょっとこうするとなおさら右に来ますか？同じぐらいです。同じぐらい。手の方にビリビリってきたりはしませんか？手は来てないです。手は来てないですね。左にはどうですか？左は大丈夫です。大丈夫ですね。下向きます。はい。首の角度は、だいたい30度、下も25度。動きはそんなに悪くないんですよ。ただ上を向いたりちょっと右に倒すとこの辺に響くっていうのは首の神経の根元の障害なんですね。首の神経の根元です。これ痛いですか？痛いです。痛いですね。こっちは左は痛くないですか？そんなに痛くない。大丈夫ですね。少し後ろに来てる首の神経の出てるところ触っていきます。どうですか？ちょっと痛いです。ちょっと痛い。これは大丈夫。大丈夫。ここはちょっと痛い。少し痛い。一番辛いのはこの肩甲骨の内側っていうことですよね。この辺やっぱり押すと少し痛いですか？痛いですね。これ一番痛いですね。ここはちょっとだけ痛い。この辺はどうですか？真ん中大丈夫。この真ん中に背骨があって、その横の支えてる筋肉そんなに辛くはないですね。逆に左はどうですか？左は痛くない。全然痛くない。どこを押しても痛くはないですか？全く右と左で違いますよね。この片側にだけ出る症状っていうのが、神経の根元の障害、根症状というものの可能性が高いということです。はい、それと先ほどやった上向きや少し斜め後ろ、この症状で肩甲骨に響いていくっていうのはこの神経の根元の障害なんですね。もっとひどくなると手にビリビリっときたりしびれが来たり手の症状出ますけど、その一歩手前が肩甲骨の周りが痛いということです。はい、実際に肩甲骨そのものは、こんな形をして三角の形してますが、特に左右で腫れたりとかどちらかが形が変形して飛び出しているとか赤くなったり熱を持ったりっていう局所の症状は全然ないです。はい、じゃあちょっと前からいきます。これから左右の手の方障害見ていきますね。右の肩甲骨が痛いので、右の手の症状が出るといけないんですが、思いっきり力を入れます。指先を広げます。はい、ぐっと力入れます。大丈夫です。こちらに来てください。右の感触と左の感触同じですか？
ちょっと右が強い感じがしますね。右が強い、ビリビリする感じ。かもしれないです。はい。もう一回いきます。これを10とします。少し敏感なので11とか12とかいう感覚ですかね。はい、わずかですかね。はい。はい。これも少しありますか？少しあります。はい。これも少し、そんなにひどくは変わりませんか？そこまで大きな差じゃないです。はないですね。若干の差です。了解です。はい。じゃあ失礼します。ちょっと反射を見ていきます。このように叩くと手がピクッと動く。これは正常な反射ですので心配ないです。大丈夫です。はい。指をこのように跳ねても異常に他の指が動くようなことはないので異常な反射は出ていません。このように手がピンピンと動くのは正常な証拠です。はい。異常な反射は出ていません。はい。じゃあ4本でこれ握ってください。はい。28キロということで、正常範囲内です。はい。反対です。右利きですか？右利きです。はい。反対も27キロということで正常範囲内、問題ないです。失礼します。このように神経を叩いたとき、指先にビリビリ響いたりしますか？ちょっと小指が響く。小指に響く。はい。これは痛いですか？痛いです。痛いですね。これは響かないですか？これは大丈夫です。はい。こちらです。こちらは響きますか？大丈夫です。大丈夫ですね。これでは大丈夫です。大丈夫。これを押すと痛いですか？そんな痛くないです。痛くないですね。これも明らかに右だけですよね。右のここはちょっと痛いし、叩いても響く。健康な神経は響かないので、このようにビンビンって叩いて指先に響くっていうのは神経の根元が悪い可能性があるということです。はい。肩甲骨っていうのはこれ肩関節っていうんですけども、肩の腕の骨に対して相対しているこの形の骨を肩甲骨と言います。はい。正面から見てるのと真横から見てるんですけれども、どちらから見てもですね、肩甲骨の形とっても綺麗で、骨に変形といって形が悪くなったり、関節との隙間が狭くなったり、トゲができたり、生まれつきの形の異常があったり、一切そういうものがないです。はい、横から見ても幅もちゃんとあって、表面上何も問題がないんですね。なので肩甲骨は直接の症状からしてもレントゲンからしても異常がないと思ってください。はい、じゃあ一方で首の方です。首は結構曲がってますよね。そうですね。はい、首が右に傾いてます。ご本人の右側と左側ですが、右に極端に傾いているんです。左右どちらかが悪いとそちらに曲がってしまったり、それを避けるように曲がったりっていう横曲がりが起こってくることがあります。横から見ていただくと、今35歳なんですけれども、首の骨がすでに変形が始まっています。一つずつの首の骨っていうのは7つですね、このような四角であってほしいんですけど、よく見るとこう下が湾曲化し、これなんか非常にいびつな形になっていますね。首の骨が2つくっついちゃってます。2番と3番がくっついてます。ここがですね、油合って言って、なんと一塊にくっついちゃってるんですよ。本当は分かれてなきゃいけないんですけど、この骨とこの骨が一塊にくっついてるみたいです。生まれつきなんですか？はい、おそらく生まれつきで、交通事故とか首の怪我がなければくっつくことはないので、おそらく油合椎って言って、もともとちょっとそういう生まれた時からの一つの異常があると。そして4番目、5番目、6番目、いずれもこんな形で骨の形がすでに悪くなってる。それは35歳という年齢では少し早い変化が出ています。で、全部で7つあるんですけど、7番の骨が一番まともで、綺麗な正常な形。それに比べるとなんとなくこう歪みがあって骨の形が悪いっていうのはお分かりになりますよね。見てわかります。はい、これは、ずっとこうだったわけではなく、おそらく例えば10代とか20代ぐらいまでは綺麗だったんだけど、その後、変化が起こってきてる。本来であれば40歳過ぎてから起こるような変化がもうすでに今の年齢で起こっているということです。で、ここからが重要です。
これは普通にまっすぐしている姿勢ですが、前後動いていただく。お辞儀をした時、後ろに反った時、こうやって動いてみると、6番と7番というところから首が極端に首が後ろに曲がるんですね。ぐらぐらっと揺れてしまう。で、お辞儀をすると同じ場所から前に倒れます。2、3、4、5、6、6番と7番の間、2、3、4、5、6番と7番の間、いつも6番と7番の間の6、7という椎間板、ここからこうやって首が動いてるんです。頭の重さ何キロだか知っていますか？4、5キロありますね。はい、だいたい4、5キロ。この5キロが前に7センチ、後ろに7センチ、前と後ろにぐらぐらするとだいたい約20キロぐらいの頭の重さになると言われているので、この状態から3、4倍ぐらいの頭の重さが前かがみになった時、1箇所だけ6と7っていう椎間板でぐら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 揺れてしまうんです。そうすると首の後ろには大事な神経があります。赤で書いてるところ神経ですね。神経はレントゲンには映りませんが、この6と7というところを中心にぐらついていると、いつも6番7番の後ろの神経が痛められてしまうんですね。前にも説明した神経っていうのは太い神経から枝がたくさん出てきます。この6番7番っていうところは後ろに7番神経っていうのが出るんです。まさに7番はこの肩甲骨の内側に来る障害を出すんですね。肩甲骨、普通に書くとこんな風になっていて、この肩甲骨のところのこの辺りですね、いくつか場所があるんですけど、こんな感じで神経っていうのは司っている場所が決まっていて、ちょうどこの7番神経っていうのは肩甲骨の内側が痛いっていうところになるので、いつも痛いところと首の骨がグラグラしている、すなわち椎間板が傷んでいるところとは一致しているということになるわけです。斜めに見ますね。首を斜めにすると、今言った、首の太い神経から一本一本枝が出る。でもレントゲンには神経映りませんので、出てくるとこの穴だけが映っています。この穴から1本ずつ出るので、もし穴が小さくなったら神経を根元で痛めてしまうんですけど、幸いなことを右側も左側も穴が潰れるほどの変形はさすがに若いのでまだ起こっていないという状況です。ではなぜこれだけ症状が出るのか。骨にトゲなどができて神経の根元の穴を小さくしていないとすれば、何が原因かというと、今度椎間板が問題になるんですね。椎間板はレントゲンには映らないんです。分かんないです。それが右に飛び出しているのか左に飛び出しているのかは、レントゲンのようにこのように見るだけでは分からない。頭の上から覗くように見ないと左右が分かんないんですね。なので MRI が必要だということが今日分かりました。今日のここまでの診断で分かったこと、首の中に1箇所油合といって骨がくっついているところがもともとあったということ、それが痛みの原因には直接はなっていないと思います。ただ首の中でグラグラしている6番と7番、そこがぐらつくことによって典型的な肩甲骨の内側の痛みが出ている。だからこの1ヶ月間、肩甲骨がしびれるなと思っていたのは、悪い姿勢をとることで首の神経が引っ張られ、さらにそこの肩甲骨内側の神経がもともと悪いために障害が起こりやすかったということが考えられます。はい、ですので首姿勢を良くすること、寝る時も起きてる時も首がグラグラしないような良い姿勢をとることがまず第一に重要です。それをやりつつ、今後、MRI という精密検査をして首の中に頸椎椎間板ヘルニアがないかどうかを確認するという次のステップに進んでいきましょう。はい、わかりました。診断を受けてみて今日はいかがでしたか。ご自分の肩甲骨の痛みが何が原因か分かりましたね。やはりどこが悪くて肩甲骨に症状が出てるっていうのがバッチリ分かったので、すっきりした気分です。すっきりした気分。
あとは症状が取れればいいですけど、今以上に姿勢っていうことを気をつけながらやっていきましょう。はい、あまりひどいと薬を出したり、注射をしたりってこともできますが、まずは寝るとき、起きているときの首の姿勢、寝るときは適切な枕を使っていると思うので、やっぱり起きているときのパソコンに向かう不良姿勢、これを正すことがまず第一に大事です。はい、今日ついた病名は右の頚椎症性神経根症となります。これが病名だということを覚えておいてください。はい、この動画をご覧くださった皆さん、高評価、チャンネル登録お待ちしています。よろしくお願いいたします。